何が？あ、来たよ。新しい来た、新しいの来ましたよ。あれその後かもしれない。ちゃんと来ました。ラストオーダーだよね。来た？しちゃった？どうしてんの？何頼むの？まだある。もういけんの？もういけないの？ラスト。7時半がラストオーダーでしょ？まだ7時半。だからここでラストオーダーになると思うので。もうしてないんだよ。